主さん、今回はかなり北の方にやってきましたね。幸運にも今は雪は降ってないですね。天気は良好、ポケモン探し日和だね。前回言った通り、今回はアマルルガをメインターゲットにしたいと思います。と早速何やら謎が深そうなポケモンを発見。てこの生物、ポケモンなのか。どうやらポケモンらしいですけど、岩のような姿をしてますね。こりゃあゲットして調べる余地がありそうですね。よっしゃ、早速ゲットしよっか。よしゲット、捕獲難易度はそんなに高くないね。そして初めての授業を目の当たりにしたけど、やっぱり景色は最高だね。めったに見れない光景ですもんね。ここにしか出ないポケモンはほぼ捕まえておきましょう。だとするととても1ページじゃ収まりきらないよね。こりゃあ複数のパートになっちゃうかもな。でもとりあえずアマルルガは捕まえないとね。ここの雪原にもメリープは湧くんだね。基本的に平原ではよく見るポケモンも湧きますね。コイルはあんまり見かけないかな。序盤に捕まえるペース吹っ飛ばすと紹介枠が溢れるからね。紹介しないっていう手もあるのでは。それじゃあ捕まえる意味がなくなっちゃうでしょ。お、サンタさんが技のプレゼントを送ってくれるのかな。テブラストバーンを教えてくれるのか。すんごいプレゼントを用意してくれてますね。まあルビーっていう代価が必要ですけど。家からルビー持ってこればよかった。っていうかそろそろ村の家から離れませんか。ポケモン探しに没頭して村の発展が全然ですよ。新築を自分で建てるのもありかな。そういう建築パートもたまにはやってみよっかな。果たしてどんな家が建つのでしょうか。本家の名所を再現したいってのもあるしな。あの村が本家の名所を一遍に見れるワールドになったら、さぞ楽しくなるでしょうね。長い目で見ればそういうのワールドにするのもありかな。今後の方針の選択肢があって迷う。白竜と道取りをねー。それじゃあ樹氷地帯に潜っていこうか。ここには珍しい氷タイプのポケモンがわんさかいそうだ。そして主さん、この樹氷地帯にはあのポケモンがいますよ。そう、私も調査済みだよ。このパートで見つけ出したいところ。レア度的には結構高いので、根気よく探しましょう。何やら大型のポケモンを発見したぞ。巨大な氷をまとっていますね。絶対に村周辺じゃ見かけられなそうだし、ゲットしようか。伝説のポケモン並みにでかいな。よし、ちょっと手こずったけどゲット完了。さ、再び探索開始。爆風の背中に乗って雪原帯を駆け回っております。正直爆風がいなかったら凍えてたよ。快適な旅ができてそうで何よりです。ウリムーの群れだ。以前はポリゴングラフィックだったけど、改善されているね。可愛い顔してるね。極寒地域の癒し系ですね。ウリムーがいるということは、イノムーもマンムーもいるのでしょうかね。マンムーがいたらぜひともゲットしたいところ。まあイノムーでもすぐ進化はできると思うけど。イノムーは原始の力を覚えることでマンムーに進化しますからね。思い出しおじさんを訪ねればすぐに進化できるねきっと。夜になりました。ここからが本番だ。アマルルガは夜に湧くらしいですからね。氷タイプのポケモンって結構夜に活発化するイメージがあるんですけど。確かにそれはあるね。夜の方が珍しいポケモンをたくさん発見できるかもね。早速デリバードを発見。リクエストにもあったし、このポケモンも捕まえたいところ。お、クイックボールじゃ入らなのか。だったらダメージを与える必要が。レベルが高いイノムーを発見。このイノムーを捕まえれば、すぐにマンムーにできそうだ。よし、今度はクイックボールで入ったぞ。残りクイックボール3つですね。やはり序盤で飛ばしすぎたのが影響に出てますね。まだまだ捕まえたいポケモンはたくさんいるし、まあ他のボールがたくさんあるからそう困ったことではないけどね。夜はウリムー系統やデリバードがよく湧くね。あとはパウワウも結構いるかな。パウワウって、海にいるイメージだったんですけど、案外普通に陸地にいるんですね。陸でも海でも生活できるからね。でも近くに海があるし、パウワウの住処としては最適なんじゃないかな。こんなところの海に入ったら凍りついちゃうよ。パウワウかと思ったけど、これジュゴンですね。ジュゴンの中でもかなり小さい個体だよね。あのジュゴンに乗って海を遊泳するのは難しいだろうな。そして夜の樹氷もまた幻想的だね。どのようにしてこの樹氷ができたのかは謎ですが、自然が作った芸術ですよねー。その芸術に心躍らせる思い出しおじさん。
ついに発見したぞ。お、このシリーズでも姿を現しましたか。エンペルト。そしてなんと向こう側にもエンペルト。おい、デカブツ邪魔をするんじゃない。まさか2体のエンペルトに遭遇できるとは。ポケモンは極力複数ゲットしないって決めてるけど、今回のエンペルトは両方ゲットします。エンペルトは例外なんですね。その通り、エンペルトは何体いてもいいんだ。エンペルトは神王の御三家、捕獲難易度は少し高めですよ。間違えて倒しちゃったなんてことはないようにしてくださいよ。よしよし、いいダメージだ。そして今回は火傷を引かなかったね。海流の電磁波で追い打ちをして捕獲確率をさらに上げていこうか。ぐぬぬ、やはり捕まえづらいな御三家よ。モンスターボールもダメか。ラティオスとトルネロスをモンスターボールで捕まえて以来、なかなか調子を上げてくれませんね。やっぱりあの時が絶頂だったのかな。あの日だけ極端に性能が化けてたんですよきっと。とにもかくにも、まず最初のエンペルトをゲット。さあ次。あや、消えちゃった。そんなわけないよね。ちゃんと待っててくれましたね。さあ行こうか、2体目のエンペルト。爆風の火炎放射であのダメージだったから、ここで急所かよー。よくおはるとバチが当たるんですね。深夜の極寒地帯に湧く謎のポケモン。まさかこんなところで会えるとは。デオキシス。宇宙にいるはずのポケモンがなぜここに。考えるのは後にして、とにかく捕まえることに重きを置きましょう。そうだな。早く手持ちを固めないと。よし、今回は間に合ったぞ。さあ勝負だ、宇宙のポケモン、デオキシス。レベル70か。個人的に80のイメージだったんだけど。80だったら電滅の可能性もありましたよ。レベルが低いことに越したことはないですよ。しかし相手はデオキシス、圧倒的攻撃力に注意してください。言われている間にとんでもない攻撃が来たぞ。やはりその技を所持していましたか。サイコブーストはオーバーヒートやリーフストーム同様凄まじい威力の技ですが、反動として特攻が2段階下がる大技。一発目は驚異的なものの、それ以降はどんどん威力が落ちるため、クレセリアなら余裕で耐えるでしょう。問題なのは物理攻撃の方か。特攻が下がっても物理攻撃のダメージは変わりませんからね。やたらサイコブーストを使ってくるね。海流の時はあんなに驚異的だったのに、今じゃまつつっと変わらないじゃないか。そしてまあ中途半端な残り体力になっちゃったな。こういう時に峰打ちが欲しいんだよね。どうしてストライクを入れなかったんですか。だってデオキシスだよ。耐えるわけないじゃん。それで外したってわけですか。この残り体力で頑張るしかありませんね。可能性をさらに広げるため、電流で静電気を狙う。くそ。こんなことなら炎のパンチを電磁波にしておくべきだった。黄色ゲージのままボールを投げる体勢に入るのは少々気が引けるが、デオキシスの耐久力からして電流の炎のパンチも耐えなさそうだし、ギリギリで耐える可能性も十分あるかと思いますが、さっきの2体目のエンペルトの時みたいにここぞの時に急所に当たりでもしたら、こんな千載一遇のチャンス逃すわけにはいかないからな。この残り状態で捕まることを祈るしかない。このポケモンと同じ世代のグラードンやカヨウガ、どちらもリベンジリストのポケモンですが。おい、今それを思い出させるんじゃない。ただでさえ怪しい雲行きをさらに暗くしようとするんじゃないよ。ボスゴドラなんかで攻撃したら吹っ飛んじまうよな。ああ、やっぱ電流の炎のパンチ打っておくべきだったか。いや、あそこで火傷でも引いたら。もう過ぎたことだ、考えるのはやめよう。とにかくボールを投げまくるんだ。そうですよ、それしかないですよ。これは長期戦になりそうだ。相手の PP の合計はどのぐらいなんだ。サイコブーストは一番少ないですが、巻きつくや睨みつけるがあるので、悪あがきにはかなりのターン数を要するでしょう。今回も悪あがきの心配はなさそうです。よし、とすると考えられるのは全滅の方か。睨みつけるからの叩き落とすが結構痛いからな。そして地味な巻きつくによる数ターンに及ぶ嫌がらせダメージ。リベルタルに有効ではないけど、睨みつけるで防御があまりに下げられると危険だし、かといって飛行としても巻きつかれてるし、このデオキシス、頭の切れたやつだぜ。やはり宇宙から来たポケモンは格が違いましたね。逆にそのポケモンを仲間にできると考えればどんなにワクワクすることか。
さあ行こうか我らがタイマーボール、今日もその力を披露してくれ。圧倒的伝説の捕獲率を、ここで発動してくれ。無お、タイマーボールが揺れもせずに。タイマーボールでさえも通用しないのか。いやまだだ、こんなことで私は諦めんぞ。たか。よっしゃー。無お、主さんが宇宙のポケモンを捕まえたー。